そもそも内容がない、話せる内容がない、うん、考えたことがないっていうケースが多いんですね。なんで10分から15分しか英語を喋ってない状態なんですよ。そうですね、面白いですけど日本語がどう上達してるのか見れたら。発音なんかコツみたいなのあります、はい、この日本人これちょっと直せばいいのになみたいな、はい、そうですね、当時オーディションの動画でも紹介していると思うんですけど、はい、まあ、やっぱその手話、曖昧文っていうんですけど、はい、もうあれをマスターするだけでもう随分と印象変わると思うんですよね。おー、なるほど、はい、結構、はい、まあ、動画の方でもお話したと思うんですけど、3割ぐらいの母音の音がその曖昧母音なので、はい、なので、うん、もうそれを、ね、はい、デリケートとか言うとそうですね、そうですね、もう本当に意外とすっごい使われてるんですよね。難しいですね、やっぱりスペルにつられちゃいますもんね。あ、そうですね、本当にそうです。多くの人が、はい、O だったら、はい、アイドルってあのアイドルって呼んじゃいますね、やっぱりね、はいはい、多くの人が、ね、そうなんですよ。だからあえてあの全部 A、E、I、O、U の、はい、単語同じ発音だよっていうことを伝えたかったんですよね。そういう感じなんですね、はい、なるほど。スピーキング、そうですね、はい、悩んでる人が多いと思うんですけど、はい、どうですかそういうコツみたいな。そうですね、まあ正直、まあ、もちろん発音はある程度は大事だと思うんですね、うん、で、まあ、じゃあどれぐらい発音ができればいいかというと、相手にこう誤解を与えない程度の発音なら、はい、もう OK でいいと思うんですよ。もう完璧にネイティブと同じじゃなくても、はい、あ、そういうことねって分かってもらえる発音ならば、うん、もうそれでいいと思うんですよね。なので、まあ、発音に関しては、そんな感じで、であと結構苦手としている、苦手としている生徒が多いのが、僕トフル対策、はい、トフルっていうテストの対策してるんですけど、まあ、それでは質問があって意見を聞かれるんですね、うん、あなたはこれについてどう思いますか。で15秒準備して、で45秒で喋んないといけないんですけど、うんうんうん、もう何も喋れませんっていう人がいるんですよ。でそれってまあその英語力がまだちょっと足りないっていうケースもあるんですけど、そもそも内容がない、話せる内容がない、考えたことがないっていうケースが多いんですね。なのでもしかしたらどうなんですかね、その英語苦手だって思い込んでらっしゃる方の中で、うん、実はその英語以前の問題っていうか、なるほど、はい、そもそも自分の意見とか普段から考えてないっていう、うん、そういう問題があるかもしれないんで、まあ、そういう人向けにはもう毎日でいいんで、そういったクエスチョン、まあ、トフル IBT で出るような、例えばあなたは学校で、テクノロジーをできるだけ多く使うことについてどう思いますかとか、うんうん、そういうのを毎日考えて、自分の理由と意見、意見と理由と、あと具体例とかを用意してごらんみたいな感じで言うんですね、うんうん、なるほど、なるほど、はい、そういう感じでやってるわけですね、はい、で、まあ、まあ、実際英語を喋ることに関してはやっぱ喋らないといけないんですよね。そうですね、当たり前ですね、はい、そうなんですよ、喋らなかったら喋れるようになりませんもんね、はい、当たり前、はい、結構例えばその英会話、じゃあ英会話教室通ってますっていう方がいたとして、じゃあ週1に通ってますと、うんうん、で授業は100分ですと、でも自分が実際英語を喋ってる時間って全部でどれぐらいなんですかって聞いたら、はいはい、多分10分とか15分とか、はいはいはい、まあ、特にクラスとかだったになると思うんですね、うんうん、で週1しかやってないんで、1週間で10分とか15分しか英語を喋ってない状態なんですよ。そうですね、そんなの全然できるようになるわけがないわけ、はいはい、例えばピアノとか上手くなりたいならば週15分やってますって言うと、そうですね、絶対上手くならないじゃないですか。おかしいですよね、そんなのね、はい、なので、まあ、どうにかたくさん喋らなくちゃいけなくて、会話、スカイプとかで、うんうん、会話とかやるのもいいですけど、一人でもできると思うんですね、はいはい、実は僕も一人でよく喋ってます。お、一人ごと、はい、やってます。一人ごと勉強法、はい、日本語ですか。日本語、あ、もう日本語、特に日本語ですね、はい、日本語一人ごとで勉強してるんですね、はい、勉強してますし、でもこの動画が上がる前にもその話出てます、はいはい、英語喉のカズさんとの対談があって、はい、あ、そうなんですね、一人ごと勉強を、あ、そうなんです、話してます、はい、はい、そうなんです。特に僕教え方とか本当に下手だったんで、昔だからもう上手くなるためにはとにかくいっぱい練習しなきゃダメなんだなって気づいて、今でもやってます。録音機使って。録音してるんですね、はい、自分の日本語。でそれもう一回聞き直して、ああそこダメだなとか。教えてるのを撮るんですか。はい、あ、そうですね、何かをこう描写しているものとかも本当にランダムなんですけど、今日学んだこととか。っていうのをやってるわけですね。やってますね。はい、じゃあそれ
録音したものが今度 YouTube チャンネルに、はい、いやそれ実はいつか使おうかなと思って、本当にずっと前から始めてるんですけど、多分8年前ぐらいずっとやってて、それでも面白いじゃないですか、日本語がどう上手にしてるかとか、はい、見れたらそうなんですよ、すごく楽しい。そうなんですよ、なんか結構ネタ用意してて、あともう一つ言うと僕ライティング、まあ、ライティングというか昔から日記をつけてるんですよ、はいはいはい、で14歳の頃からへ、まあ、ずっと、まあ、多分大学卒業する前にずっと日記つけてたんですよ。すごい、ね、ほとんど英語なんですよ、はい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 、なので、まあ、これもちょっとどうやって自分の英語のライティングが少しずつこう進化していくかという、はい、題材に使えるかな。すごい使えると思いますよ、はい、それも使えますし、なんか漫画にしても面白そう、はい、どういう子だったそうですね、もう、うん、あんまり喋らない子でしたよ。へえ、はい、そうだったんですね。オーストラリア生活も、はい、面白いんじゃないですか、その辺の話も、はい、なんかこう出せばいいんじゃないですか、いずれオーストラリアで生活してたら。そうですね、今自分でやってるチャンネルをなるべくこう簡潔に効率よく表現だけをバッてこう出してる感じで、自分の雑談とかあんまり聞きたがらないかなっていう感じでやってるので、ちょこちょこ入れてったらいいんじゃないですか、はい、多分だ呼び乗りさんなんかはそう、はい、雑談ですから。なんか授業の前にちょっとじゃあ許可が下りたのでこれからそういうなんかこういうことがあったみたいな話をして、はい、では今日の、はい、でもそういうのってすっごい苦手なんですよ雑談っていうのがもう本当にもう台本作らないと絶対できない。そうなんですね、はい、いやもう授業中バンバン入れればいい、はい、こういう表現が出てきて、あそういえば僕オーストラリア行った時、はい、なるほど。どんな感じでやっていきたいか、はい、そうですね、まあやっぱ今教えてる予備校すごく好きなんで、まあ、そこに通ってる生徒さんたちを、まあ、今後も全力にサポートするけれども引き抜かれたい、はい、いやそんなことはないですけど、もっといいところに、いいとことか言うね、はい、もっとお金が高いところに、はい、いやでもなんでしょうね、本当にいいところなんですよ、すごい。今でもそれだけなんですか、はい、そのあそうですね、はい、そこ一本でやってるのか。やってますね。じゃあ夜とかだけってことですか。夜、でもまあ朝とかミーティングとか、あ、ね、あと夏期講習とかになると、あ確かに、ね、はい、あるんで、それ以外はじゃあ基本夜で。そうですね、夜が多いですかね。あ、じゃあまあ執筆の時間とかもありますもんね、うんうん、そうですね、はいまだ今も書いてます、いろいろと。いや今はまあ一応そのトフル IBT 関連のものを出そうかっていう話にはなったんですけど、はいはいはい、まあちょっと形式も変わって、そうですね、形式8月が変わって今だからもう死ぬ気でやってますからね、うん、ああそうですね、できたやつをだから変えなきゃいけない、はい、ああもうそれが一番辛いやつですせっかくやったのに問題数減らさなきゃいけなくて、うん、今もう、うん、まあ、動画上げますけど多分1回どっかで、うん、はい、一ノ瀬先生なんかどこに低評価する要素があるんだと思っても、はい、これやってるわけですか、みんな本当に完璧じゃないんで、もう妬みひがみのオンパレードの業界それでもやっぱね、IELTS 満点、TOEFL 満点って言ったらみんなわー、うん、いやーありがたいです。いやすごい印籠、わかります印籠って。印籠、わからないですあの、はい、水戸黄門ってわかります。あー、これです。そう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 、はい、この紋所が目に入らぬかってやったら、まあ、みんなハハーって聞くけど、なるほど、それと同じなんですよ。このフル IBT、はい、IELTS 満点っていう面で入らぬかってみんなもこうやっていやーでも本当に今20年間お世話に暮らしたっていう、あのドーピングしてるんで僕これでも、あ、じゃあ水戸黄門見たことあるんですか。水戸黄門は全部は見たことないですけど、はい、ちょこっとは。うっかり八兵衛とか知らないですか。全然わからないごめんなさいあ、そうですね、今後どうするか聞いてなかった、はい、今後じゃあ、はい、行きましょう教育もビジネスでもまあ、さん、バイ、はい、そうですね、確かに、うん、そうですね、あ、これじゃあオーストラリアとのちょっと違い、はい、あのお金に対する考え方なんですけど、はいはい、なんかやっぱ日本ってちょっとお金の話になるとちょっと嫌だなみたいな感じがあるじゃないですか、はいはいはい、ね、でも、はいはい、オーストラリアとか全然オープンで、例えばあの僕が高校1年生だったのかなの頃に友達で株とかやってる子いるぐらい、やっぱり結構そういうのオープンなんですよね。そうなんですね、やっぱお金は、うん、まあ、大事ですよね。で結構、はい、あのまあ、自分がこう提供した
価値の分やっぱお金をもらえると思ってるんで、だからやっぱ、まあ、例えば収入とかを上げることっていうのも、うん、まあ、やっぱり一つのモチベーション、自分がいい仕事をしてるっていう、うん、そうですね、そういうになるんじゃないかな。やっぱね、日本はありますね、うん、教育っていうとお金とは別のところでみたいなのがありますからね、難しい。こんな感じですね、今回はですね、一ノ瀬先生にですね、お金の話だけを聞いた全部カットですねもう、はい、本当にこういう形ですね、はい、ぜひぜひまた来ていただければと思いますので、はい、お願いします。はい、ぜひぜひお願いします、一ノ瀬先生のチャンネルもですね、概要欄に貼ってありますので、ぜひぜひ見てみてください。お願いします。それではですね、ありがとうございました。ありがとうございました。 Be sure to give me a thumbs up and subscribe to my channel. See you next time. Take care.